皆さんこんにちは。今回の動画でご紹介する内容は、1月も月末に迫ってきたということで、四半期恒例のトピックス構成割合の変更による機関投資家からの売買受給というのを個別の銘柄でインパクトの大きいものをご紹介したいと思います。また、機関投資家からの売買受給によってインパクトが大きいかどうか、その判別として株価が動きやすい3要素というのをスクリーニングしましたので、順番にご覧いただけますと幸いです。ということで、今回もぜひ最後までお付き合いください。以前から当チャンネルご覧いただいている方でしたら、何度かトピックスや日経平均、あるいは MSCI といった指数の構成割合の変更スケジュールというのをすでにご覧いただいたことがあるかと思います。トピックスや MSCI に関しては四半期、日経平均に関しては半年に一度というスパンになっていますけれども、それぞれ月が違いまして、今回の動画で対象としていますトピックスの変更。これは1月、4月、7月、10月の四半期を機に大規模な変更がなされています。実は細かい変更は毎月月末に行われているんですけれども、そのインパクトというのはわずかということで、当チャンネルでは特段大きな変更がない限り、ご覧の四半期を中心に受給の動画をお出ししています。今回対象ではありませんけれども、ご参考までに、例えば MSCI のリバランスですと、2、5、8、11月、トピックスと1ヶ月ずれてですね、来月行われます。海外の機関投資家は、日本株運用する際は MSCI を指数の中心として用いていますので、こちらもそれなりにインパクト。そして日経平均の入れ替え、先ほど申し上げた通り3月9月ということで、時価総額型のトピックスや MSCI の指数、とは違って、最近是正されつつあるとはいえ、日経平均の銘柄の入れ替えというのは非常に大きなインパクト。皆さんもさや取りに楽しみにされている方が多いかと思います。このあたりもですね、スケジュールが近づいてきたら、当チャンネルで入れ替え銘柄の予想であったり、受給のインパクトというのをご紹介しますので、気になる方はぜひチャンネル登録していただければと思います。そしてトピックスの変更、今回対象としている機関投資家からの受給の最も発生する基準となる日付というのは、月末最終営業日の1営業日前ということで、30日の引け15時の価格となります。機関投資家からの受給の動画で、実際の投資にどのように活かせばいいか、たまに質問をいただきますので、今回は最後に簡単なイメージを用いて、それぞれ機関投資家や証券会社の動きというのをご紹介いたします。その際にこちらのスケジュール、頭の片隅に置いていただければと思います。それでは先にですね、早速今回の構成割合の変更によってインパクトの大きな銘柄というのをご覧いただきたいと思います。一番左にはトピックスの時価総額順位、数字の小さいものが大型株ということですね。そして中ほど構成比率というのがトピックスにおける各銘柄の構成割合。そして変化率というのは1月末の割合変更によってそれぞれ銘柄自身の中で見たときにどれぐらい増減しているか。例えばエニーカラー 200.2% となっていますので、現時点で構成されている比率に加えて1月末以降は 200% 増、つまり3倍の構成株式数に変わるということです。そしてそれをもとにトピックスという指数を用いて機関投資家がどれくらい運用しているか、昨今の大幅な株式市場の上昇によっておそらく100兆円近くまで迫っているかと思います。あくまで推計ですけれども、だいたい世界中でトピックスに連動する資産が80から100兆円あった時に、今回の構成割合変更で取引が必要になってくる金額、そして株価で割り算することでどれくらい株数が発生するか、計算した後に一番右側ですね、直近の平均出来高、1日あたりどれくらい各銘柄取引されているか株数を割り算することで、この想定される売買株数の取引量というのが出来高でいうと何日分のインパクトになるかという数値になっています。こちらの日数データが大きい数字になっている銘柄の方がインパクトが大きい。月末にかけて需給が逼迫しそうという一つの目安になるデータですね。そして3つの要素と冒頭のテーマのところで申し上げましたが、まずはですね、こちら売買金額の大きな銘柄順に並べております。そうすると買いの需要として売買金額大きくなっているのがダントツでビジョナル。その後はアサヒインテック、エニーカラーという順番に続いています。上から4つ、古谷金属までは各銘柄60億円を超えるぐらいの需要が発生しそうだということですね。
その後は10億円規模が並んで、こちら、トヨタ自動車というところがありますけれども、こちらはですね、真ん中の変化率 0% になっていますので、トヨタ自動車自身は構成株数の変更がなかったわけですけれども、トピックス全体でそれぞれの銘柄がガチャガチャと株数変わっていく。その中で売り越しになるがためにお金が余る。その時に代わりで入ってくる分の金額ですね。下の方にはソニーや三菱 UFJ フィナンシャルグループ。この辺も他の銘柄との兼ね合いでお金が流入してきているだけということになります。それ以外の銘柄で見ていきますと、中ほどグリー、インパクト大きそうなデータになっています。今度は逆にですね、機関投資家の売却が大きくなりそうな銘柄、順番にご覧いただきますと、下から日産自動車、川崎汽船、メルカリ、コスモス薬品と並んでいます。下から5つまでの銘柄は、一番左のトピックス順位ご覧いただいても、それぞれが500位以内となる大型株ばかりとなっています。金額として大きいのは日産自動車、川崎汽船ですが、メルカリに関しては、自身の変化率がマイナス 19.7% と2割弱流通株として減らしている形になりますので、出来高的にそんなに大きな日数にはなっていませんが、もしかしたら株価に大きな動きが反映されるかもしれません。また余談ですけれども、売りのサイドのデータには TOB や MBO が関わっている銘柄も混じっており、例えばこちらシミックホールディングスというマイナス 57.1% と半分以上が月末をまたいで構成株式数低減されてしまう銘柄。こちらは MBO がかかっている銘柄ですけれども、TOB や MBO の際には株を買い取ってくれる買収価格がありますので、万が一ですね、そこから大きく乖離するような売りの反応が見られれば、単純に市場と買収価格との価格差を鞘取りできる可能性があるわけですね。さて今度は2つ目の要素。先ほどと項目としては同じリストになっています。ただ今回並べ替えを行っているのは一番右側、出来高による取引需要の日数換算。この順に並べた時の銘柄リストに変わっています。そうすると、出来高で10日分ぐらいの売買需給が月末1日に発生すると考えれば、上位の銘柄というのはそれなりにインパクトが出そうということですね。そしてこの買いのリストで特徴的なのは、こちらの変化率のところが 14.3% という数字がいくつも見受けられるところ。このあたり、一番左のトピックス順位、1000番台中盤から後半の銘柄が多く並んでいますけれども、これは昨年お出しした動画でご紹介した市場再編に伴うトピックスの構成銘柄の見直し、小型株を中心に基準に満たない銘柄はもうトピックスから外してしまいましょうという作業が年ベースかけて行われている中で、一旦除外の候補として上がっていたんですが、基準を満たしたということで復活してくる銘柄たち。これが一律 14.3% 株式数を戻し入れられているという銘柄たちです。ですので小型株中心となっていて、出来高換算した時にも日数の数値が大きくなりやすい。つまり流動性としては低そうな銘柄ですが、買いの需要が集まりそうだという銘柄たちですね。復活した銘柄確か40銘柄ちょっとしかなかったので、このあたり狙っていくのも面白いかもしれません。今度は逆に売りの方で出来高の日数が大きくなっている銘柄をご覧いただきますと、一番下の20日以上の売却となるのがジャパンベストレスキューシステム。ただこちらは TOB のかかっている銘柄です。そして今度は変化率のところをご覧いただきますと、下からマイナス 20% というのがずらずらずらと、先ほどの買いのリストにも増して同じ数字が並んでいますけれども、こちらも計算間違いなどではなく、先ほど申し上げた基準を満たさないのでトピックスから外してしまおうとされている小型株の銘柄たち。その除外の一環として、今回はマイナス 20% 削減されるという形ですね。ですので、この辺の銘柄を持っている方いらっしゃいましたら、1月月末に一時的に大きな下方向への圧力がかかるかもしれませんけれども、もし長期投資として持っているのであれば、それは四半期に1回の定期イベントで仕方ないと、構成銘柄の変更作業が終わるまで覚えていただければと思います。ですので、このリストの中だと、マイナス 20% の銘柄か、MBO、TOB の銘柄、そして下から2番目のザッパラス。これがマイナス 33%、出来高で20日分程度の売却インパクトと、そのような特徴の少ないリストですね。それでは3つの要素の最後ですね。こちらは最近見るようにしたデータ。出来高換算の日数を今までは重視していたんですが、それだけだと株価に正確に反映されないというのもなぜかと言いますと、
例えばですね、大型株の中でも特にレーザーテックみたいな頻繁に取引されている銘柄、最近ですと上から3番目のエニーカラーもそうですが、あんまり頻繁にして株のように取引されると、それをもとに日数換算しても需給の逼迫が軽微に移ってしまう。ご覧のエニーカラーでは 1.3 日分となっていますけれども、もしかしたら今回の月末需要というのは、この数字以上にもっと株券を集めにくいイベントではないかと、そういった場合が考えられるわけですね。ということで、銘柄自体の変化率、この変化率というのは、トピックスに構成されている株数の変更前後でどれくらい増減しているかという割合ですので、そもそもですね、皆さんもご存知かと思いますが、トピックスの各銘柄の構成株数というのは、基本的に流通株を中心に計算されています。ですので、この変化率の数字が大きくなっているということは、四半期ごとの期中の中で流通株が増えたということですね。増えたんだったら集めやすくなっているんではないかと思われがちですが、その集めるタイミングというのが増えたタイミングではなくて、トピックスのリバランス四半期のタイミングになっているということで、先に一旦何らかコーポレートアクションが起きて株価が動く。そして四半期ごとのトピックスの変更で、それまで反映されていなかった分の流通株の増減というのが、機関投資家のポジションとしては一気にその基準日で動くということになる。そのためにこの変化率が大きい銘柄というのは、例えて言いますと、四半期で溜まっているマグマというのがどれくらい膨らんでいるかという数字とも言えるわけですね。ですので、こちらの形で大きいものを並べますと、エニーカラーであったり、エンビプロホールディングス、インターアクション、こういったところが出てくるわけですね。特にエニーカラーやインターアクションは、出来高換算の日数だけ見ていると、わずか1日ちょっとですので、リストとしては上がってこない。ですけれども、変化率を見ることで、月末にかけてマークしたい銘柄の中に入ってくるわけです。同様の考え方で逆に売りのサイドで変化率が大きい銘柄をご覧いただきますと、一つ前の要素で変化率マイナス 20% がずらずらと並んでいるのを先ほどご覧いただきましたので、それよりもマイナスサイドに大きく変化率が出ている銘柄だけをご覧いただいています。こちらのリストでも一番右の出来高換算日数が小さめな銘柄、PCI ホールディングスやサツドラホールディングス、そういったところも想定以上の売り需要になってくるんではないかと注目になってくる銘柄ですね。ということで、ここまで3つの要素、売買想定の金額自体、出来高換算した時の日数インパクト、最後に銘柄の構成変化率というのをご覧いただきました。たくさん銘柄出てきましたので、その中でいくつかピックアップして、ここまでの株価推移、ご覧いただきますと、こちらですね。まずは買いのサイドで注目になってくる銘柄。5つほどですね。ビジョナル、エニーカラー、コ和商事、森工業、古谷金属と。先ほど、基準日となるのは1月の30日非経時点と申し上げましたが、実際トピックスの指数として基準になるのはその時点というだけで、先回りしたり、あるいは後から遅れて買っても別に利益が出せるファンドマネージャーであれば問題はないわけです。月末にかけて一部の銘柄では徐々にですけれども上がってきていて、中でもエニーカラーなんかは今週非常に大きな上昇を見せています。またビジョナルや森工業といったところも大きく上がっている一方で、コ和商事や古谷金属はまだそんなに大きく上がっていない。先ほどご覧いただいたリストの中に大きなインパクトが想定される候補として上がっているにもかかわらず、まだ出遅れているという銘柄は月末にかけての需要のマグマが非常に溜まり続けている状態とも考えられます。今度は逆に売りのサイドですね。月末に機関投資家から多くの売りが出てきそうな銘柄。ご覧いただいているのは、東建コーポレーション、メルカリ、ザッパラス、サツドラホールディングスと。そうすると東建コーポレーションのように売り需要が出てきそうだ、インパクトが強そうだというリストに入ってこようが我関せずと上がっている銘柄もあれば、メルカリやザッパラス、サツドラホールディングスは、相場の展開通り下がっていっているわけですね。ただ下がっていく除外の方の銘柄で、さや取りを狙う人はあまりいないかと思いますので、参考程度に今後月末にかけてどのような株価推移をたどるか、興味のある方は観測していただければと思います。さて最後にご覧いただいたリストをどのように使っていくのか、冒頭で申し上げたように簡単なイメージでどういう概念のもと先ほどリストに上がっていた銘柄をチェックしていけばいいかということについて、そもそも機関投資家と先ほどから申し上げているのは、トピックスを指数としてファンドを運用している、例えば ETF であったり、投資信託ですね。こういったところはトピックスの銘柄がウェイト変わったり、入れ替えが起きたりすると、
当然それに沿って売買を行わなければいけません。その際には当然彼ら非常に大きな規模で運用していますので、直接マーケット、場に注文を出して取引するのではなく、証券会社に銘柄バスケットとしてかませます。ですので今回の場合だと1月の30日月末の基準でトピックスが変更されるので、機関投資家のファンドからしたらノーリスクで入れ替えを行おうと思えば同じ基準の時点で証券会社相手に株の売買をすればいいということですね。そうすると、おおむねの取引というのはその基準時点に集まります。ただ先ほど少し申し上げましたが、ファンドマネージャーの能力さえあれば、少しずつ前倒してやったり、後ろに分散させて取引をすることで、買い需要の銘柄であれば、一番混雑する基準時点を避けて安く買うことができるかもしれませんし、売りの場合だと大きな売り圧力がかかる基準日よりも違う時点で高く売れるかもしれないということですね。ですので、例えば、こちら、先月月末が12月末ですが、1営業日前ということで、この時点に取引が発生するとします。やはり一番リスクのない基準時点での指数との同時入れ替えがほとんどの規模感になってきますけれども、機関投資家がほとんど入れ替えの大部分をこの基準時点でやってくると、その際に証券会社は取引の相手方として株券を調達しておかなければいけません。買いの銘柄だと集めてこないといけないわけですね。そうすると、ごく単純な考え方をすれば、事前に買い集めておいて、基準時点で機関投資家に引き渡すとなると、多少前々から上がりやすくなってくるわけです。逆に売りの銘柄だと、基準時点で売却されるので、証券会社側に株券が渡ってくる。そして証券会社は当然その銘柄いりませんので、場でさばいていくということで、後ろに売りが出やすい。ただ証券会社としても、その調達というのができるんであれば、基準時点でやってしまうのが、証券会社の立場としてもノーリスクなわけです。前倒したり後ろに取引を回すことで、証券会社がその引き受けた株式のリスクを取ることになるわけですので、結局前倒したり後ろに後ずれさせることもありますが、一番需給が発生するのは基準時点周辺ということになるわけですね。とはいえ、ごく簡単な初手となるやり方を申し上げましたが、例えばレンディング、株を借りてくることができれば、事前に株を借りておいて基準時点で引き渡す。そして基準より後ろで買い戻して株を返してしまう。そんな使い方もできるわけですね。ですので、買い銘柄は前側、売り銘柄は基準より後ろ側に影響が出やすいというのも絶対ではないということにご注意いただければと思います。特に先ほどのリストでご覧いただいたように、需給が逼迫しそうなデータが出ている銘柄というのは、基準時点で一発で集めてくるというのは難しくなってくる銘柄たちということですので、この周辺の期間をウォッチしながら、慣れた方ですと、鞘取りができるかもしれないということで、ポジション短期で取りながら、そんな材料に今回の動画はしていただければ幸いです。今回も最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。